静なる怒り、スノーマンラウールが、権利侵害通報窓口を無言投稿、アンチによる餌食の過去。8月23日、スタートエンターテインメントがタレントの権利侵害を通報する窓口を設置したことを発表した。写真、ラウールの静かな怒りなのか、真っ白な画面に浮かび上がるリンク、タレントへの加害予告や誹謗中傷に加えて、著作権の侵害なども含めた権利侵害に対処するために、インターネット上のフォームからスタート者への通報ができるようになりました。届いた内容はすべて確認して、法的措置も含めた対応をしていくとのことです。スポーツ指揮者、イカドー。この新たな施策にいち早く反応したのが、スノーマンのラウールだった。私たちへの SOS だと思ってる。発表されたその日に、インスタグラムのストーリーズに、通報窓口設置を知らせるサイトのリンクを投稿したのです。真っ白の背景にリンクを貼り付けるだけの投稿で、文章や文字は一切ありませんでした。この投稿を見たファンは、静かなる怒りって感じだよね。やっぱり目に入ったり耳にしたりしてるってことだよね。傷ついたかもだよね。ラウのストーリーは私たちへの SOS だと思ってる。などと、その胸中を案じていた。ラウールさんには、2019年にスノーマンに加入して以来、アンチからの誹謗中傷がかなりありましたから、こう話すのはあるアイドル雑誌編集者だ。スノーマンは、前身グループ、ミスノーマンで活動していた8人のうち、岩本照さん、深澤達也さん、渡辺翔太さん、阿部亮平さん、宮舘涼太さん、佐久間大介さんの6人で2012年に結成されました。ダンスやアクロバットのパフォーマンスが得意で、舞台やコンサートを中心に活躍していました。アイドル雑誌編集者、イカドー。そんな中、2019年にラウール、目黒蓮、向井康二の3人が新たに加入。6人での活動期間が長かったこともあり、新規加入を受け入れられないファンも多くいたようです。また、加入から1年ほどでデビューに至りましたから、6人ではダメだったと突きつけられたように感じた人もいたようです。5から加入した3人はアクロバットがあまり得意ではなく、これまでのグループの強みが消されたといった声もあり、6人時代のファンがアンチのような状態となり、ネット上などで加入組の3人への誹謗中傷がずっと続いていたのです。特にラウールさんはグループのセンターを担うことが多かったので、アンチの餌食になりやすい立場でもありました。こうした自身の経験から、誹謗中傷やアンチの声には人一倍敏感なのでしょう。心のケアが必要な人を守りたい。8月2日に公開された映画、赤羽骨子のボディガードで主演を務めているラウール。映画の舞台挨拶やインタビューでは、しきりに心のケアについて発言していた。初日舞台挨拶で映画にちなんで守りたいものを聞かれると、みんなの健康と答えて、心の面で元気になってもらいたいと答えていました。映画ライター。8月1日に配信されたファッションプレスのインタビューでも、心のケアが必要な人を守りたいと、メンバーや同業の人に対してメンタルサポーターになれる働きかけができたらいいな、とも話していた。自身が様々な賛否両論を受けながらアイドル活動をしてきたことで、誹謗中傷には思うところがあったのでしょう。ストーリーズでした通報窓口の投稿は、自分や周囲のメンバーを守りたいといった意図があったのかもしれません。前出アイドル誌編集者。まさに、ボディガードそのもの。